はい、田中九十です。学生の皆さん、夏休みもうちょっと来ますよね。で、夏休みを機に PC 版フォートナイトを始めたい、そういう方もね、結構多いんじゃないのかなと思って、今回はね、PC 版フォートナイトを始めるにあたってどんな PC を買えばいいのか、周辺機器はどういうのを買えばいいのか、それとかね、入れておくと便利っていうね、アプリなどをね、紹介していきたいと思います。はい、まあ、まとめると PC 版フォートナイトをね、始めるにあたって、まあ、重要なこととかね、をいろいろね、言っていく感じですね。はい、まあね、学生じゃない、社会人の方も参考になると思うんでね、ぜひ聞いていただきたいです。はい、じゃあね、早速話していくと、まずはね、どんな PC を買えばいいのか、それはですね、フォートナイトの公式サイトに実は書いてあるんですよね。PC 版のゲームって、やっぱどれぐらいの PC を買えばいいのかっていうのをね、大体っていうかね、まあ、全部のゲーム書いてあるんじゃないかな。まあね、PC 版にはね、まあ、必須事項なんでね、多分全部のゲーム書いてると思います。はい、で、ね、フォートナイトの、PC をね、どれぐらい PC 買えばいいのかっていうのはね、まずね、推奨システムと最小システムっていうのがあるんですよ。推奨システムっていうのは、まあ、これぐらいの PC を買うと快適にフォートナイトをね、できますよっていうのがあって、最小システムっていうのは最低限これあれば一応起動はできるよってなんだけど、俺的にはね、推奨システムの2段階上ぐらいの買っといた方が無難だね。というのもフォートナイトって早期アクセスなんですよ、まだ一応。なんでどんどんね、高画質化が進んで、推奨要件がね、上がるとか全然あるんでね。なんでね、まあ、基本的にね、推奨システムよりか上の方を書いておいた方がいいんだけど、まあ、推奨システムはね、もうポンって貼っとくんだけど、まあこんな感じなんですよ。はい、画面にある通りの推奨システムなんだけど、俺的にはね、この推奨システムの GTX660 っていうところを、まあこれを買うんじゃなくてね、今ぶっちゃけ GTX1060 とか、まあ RTX の2060とかね、買った方がいいですね、グラボはね。はい、それ以外にも CPU はね、 i5 なんだよね。CPU はね、なるべくね、強いの買っといた方がいい、ね、これはね、なんでかっていうと、CPU ってね、やっぱり、ね、いろんなものに影響してくるし、あとね、変えるのがめんどくさいんですよ、これ。PC 版って、PC の部品をね、そのアップグレードして進化させたりするんだけど、グラボってね、結構ね、比較的取り付けとかね、取り外しが簡単なのに対して、CPU はほんとめんどくさい。やるたびもう二度とやりたくねえなと思うぐらいね、CPU の交換めんどくさいんでね、CPU はなるべくね、ほんと金を使えるんだったら、なるべくいいのをね、買った方がね、交換の手間が省けるんで、おすすめです。はい、あとね、電源もね、ケチらない方がいいね。隠れがちだけど、電源ね、ケチるとね、PC がね、起動不安定になったりするんで、電源もまあまあ金かけた方がいいね。うん、まあでもフォートナイトやるだけだったら、まあ、10万ぐらいの PC 買えば、税込み、まあ、できるんじゃないかなっていう感じはする。もう10万もぶっちゃけいらないんだけどね、本当に最小要件じゃない、推奨システム要件満たすぐらいだったらマジで安い。何万で買えるんだろうね、これね。だいたい6万とかもっとしないんじゃないかなぐらいね、もう安いんで。もうだってさ、GTX660 とか買うんだな。 GTX660 とか化石だからね、個人的には。もうだってさ、何年前のグラボよみたいに使ってる人には申し訳ないんだけど、多分売ってんのかなって感じなんだから、まあぶっちゃけこれを揃えるにはむしろ中古なんじゃねえかなぐらいね。なんでまあ多分フォートナイトやるためだけにするんだったら、そんなまあ10万もいらないかもしんないけど、まあでもね、 PC に入れたフォートナイトだけじゃないんでね、せめて10万ぐらいかけた方がね、まあ満足度は結果的に高くなるのかなって感じがするね。はい、PC の話はこんな感じかな。次はね、周辺機器の話なんだけど、まあね、この話はね、多分動画で前もしたと思うんだけど、周辺機器で一番大事なのは、まあマウスだろうね。フォートナイトやる上でマウスで、次はまあモニターかなーって感じがする。で、その次一番どうでもいいのは言って悪いけど、キーボードが一番どうでもいい。キーボードは正直、安くても OK。 あ、でもね、
数ボタンをその認識してくれるキーボードは買った方がいいね。それだけは必須だけれど、でもね、そういうキーボードもぶっちゃけね、あの1万とかしないね。多分4000円とか3000円で買えるんじゃないかな。でもね、複数ボタン同時押しのキーボードだけは買っておいた方がいいね。そうしないとね、PC 版でとりあえずめっちゃボタン使うんで、例えばダブルが前進なんだけど、で基本はで、D で横行ってダブル D で斜め動きした後になんか武器切り替えたらもう同時押ししてるんで、ほんとね、同時押し対応はね、ほんとね、それだけはキーボード気にした方がいいんだけど、まあそれ以外は、まあぶっちゃけ好みっていうか、まあそんな金かけなくても大丈夫です。はい。で、話戻ると、マウスはね昔は性能差結構あったと思うんだけど、今ね結構ね、どの会社もマウスね、まあまあ高性能だから、まあ、好みじゃねえかな。ほんとに触ってみてやった方がいいんだけど、触れない人は手の大きさ測って、マウスの会社に書いてあるから、そのマウスの仕様みたいの、縦とか横とかそれを見て、まあ、自分に合うねマウスを、まあ、刷新ながらやるみたいなのがいいのかな。で、俺のおすすめはね G403 ロジクールシリーズなんだけど、ロジクールね、何がいいのかってね、保証がいいんですよ、保証が。ロジクールシリーズはね、俺ね、壊しちゃったんだけど、保証してくれたんで、ロジクールはそこがおすすめ。はい。マウスね、ぶっ壊しちゃうとか、水かけちゃうとか、コーラかけてぶっ壊れるみたいな人はね、本当ね、ロジクールのマウスをおすすめします。普通に保証してくれたんで、ね、で、モニターはね、120Hz 欲しいなっていうのはある。120Hz モニターっていうのがあって、それはね、FPS ちょっとね、難しいなんだけど、普通 のプレ4とかって 60fps。 FPS っていうのは1秒あたりの描画、1秒で描画される回数っていうのかな、なんだけど、まあ、とりあえず多ければ多いほどいいと思ってもらって OK です。はい。で、プレ4だと60とかで大体ね、PC だとね、まあ、PC によってなんだけど120とかね、フォートナイトね結構軽いんで、120fps が出るから、モニターはね 120fps を表現するために 120Hz のモニターを買った方がいいんだけど、たっけんだよな、モニターって。たっけんだよ、いいのたっけんだよマジで。2、3万とかするんですよ普通に。プレ4買いちゃうんだよね、それだけで。プレ4買いちゃうんですよ、何回もいいけど。だからね、難しいよね、金かかるんだよな。それで周辺機器で一番金かかるのはモニター、マジで本当に。なんで、まあ、120買った方がいいけど、まあ、60でもできないことはないから、まあ、まあ、最悪ね、あれっすね、はい、大丈夫っすね。言うの忘れてた。マウスパッドの存在完全に忘れた。マウスパッドはね、マウスと、確かモニター、キーボードの優先順位で言ったけど、マウスパッドはね、マウスの次に重要。本当にマウスパッドマジで重要、本当に。マウスパッドはね、いろんなのがあるんだけど、滑るタイプと止めるタイプがあるんだけど、まあね、素材量もまあ種類分けあるんだけど、まあね、今回そんな分け方せずにそういうタイプで言うんだけど、フォートナイトっていうかね、まあ、全部のゲームだな、好み、滑るタイプが好きな人と止めるタイプが好きな人っているんだけど、それは好みなんで、まあね、いろんなね、マウスパッドをね、レビューしてるサイトがいっぱいあるんでね、それでね、止めるタイプか滑るタイプ確認して、自分がどっちが好きなんだろうかっていうのをね、まあやった方がいいかな。個人的にフォートナイトは滑るタイプの方が有利かなっていう感じがする。俺は止めるタイプのマウスパッドなんだけど、フォートナイトってさ、まあ、ぶっちゃけ言うとめっちゃ繊細なエイム必要なわけじゃないと思うんだよ。多分これで怒る人いるから、いや必要だっていう人いると思うから言うけど、ね、PC 版で、止めるタイプが強いのって、ヘッドショット一撃のゲームってのがあるよね、FPS ってジャンルには。で、ヘッドショット一撃のゲームだと本当にもうドットじゃないけど、もうその頭を狙うことが重要すぎるから、そこでピッピッて止めて、繊細なエイムが必要なんですよ。そういうゲームだとやっぱ止める方が重要なんだけど、フォートナイトって動きが激しいじゃん、どちらかっていうと。フォートナイトヘッド狙うよりもやっぱさ、一瞬でシュッてジャンプした敵にエイムあったりとか、一瞬しか出てこない敵を合うことのが重要じゃん。しかもショットガンだし、なんでね、滑るタイプでシュッシュッてやった方がいいかなっていう感じがする。あと建築もね、重要なんで、一瞬で振り向かなきゃいけないしね、うん、だから、まあ滑るタイプのマウスパッドないいのかなって感じがするけど、俺はね止めるタイプなんでね、もう慣れちゃったんで、それは好みっすね。はい、うん、まあ、こ
それぐらいかな、周辺機器の話は。あとね、俺の、おすすめはマウスバンジーってのがあるんだよ。マウスバンジーってのが、マウスバンジーでググれ分かるんだけど、何かっていうとマウスの、ちょっと待ってごめんマイク近づいちゃった、マウスの、なんていうんだろう、コード、マウスのコードあるじゃん、コードをまとめるためのアイテムなんだけど、これマジでねいいよ。あの、何がいいかっていうと、あのね、 PC 版やってる人分かると思うんだけど、っていうかね、まあ、マウスだからマウスは分かると思うんだけどね、あの普通にやるとね、あの机とマウスが、マウスのコードが、なんだろう、重なるんですよ。重なるっていうか、あのなんかその接しちゃうじゃん、机と。そうすると机の角でなんかね気持ち悪いんだよね。なんかなんていう、なんていうんだろう、止まる感じがするんだよ。いつも一定の動きがしないみたいな感じがして気持ち悪いんで、マウスバンジーがあるとそのコードを束ねてくれて宙にコードを浮かせれるんで、まあ、一定の動きをすれば一定の距離を毎回保てるみたいなね、とこもあるんで、マウスバンジーはマジでおすすめ。マジで持っておいた方がねいいっすね。はい、まあ、周辺機器の話は本当にこれで終わりかな。うん、終わりかな。で次はね、まあ、入れといた方がいいアプリの話かな。うん、まあ、Discord ってアプリはねまず入れといた方がいいかなって感じがする。Discord っていうのはまあ知ってる方も多いと思うんだけど、あの通話アプリで、まあ、今はね割とね PC 版のそのボイスチャットだと Discord がね結構多いんでね、そのスクワットで Fortnite やる人多いと思うんでね、ぜひね Discord ね使ってまあPC 版を楽しもうっていうね、まあ、そこが PC 版のいいとこなんじゃないかな。バックグラウンドでアプリを起動しながらできるのは PC 版の特権っていうか、あのプレフォーとか Xbox とかだとバックグラウンドでアプリ起動しながらって言ってももうあれだもんね、まあ、プレフォーだし、その事前にその公式で対応してるの以外はできないんで、まあ、PC 版でその拡張その良さっていうのがあるんでね、まあね、それは置いといてね、ディスコードはね、まあ、バックグラウンドで起動しといて、まあ、それで、ね、会話とかね、するの便利なんで、ぜひ入れてください。はい、それ以外にはね、PC 版をやる上で、これ重要なんだけど、フォートナイトはね、エピックランチャーっていうのを入れなきゃできないんですよ。エピックランチャーっていうのは、ランチャーっていうのは何かっていうと、まあ、まあ、なんだろう、お店屋さんみたいな感じで。お店屋さんと、保管庫っていうかね、起動場所、起動場所、保管庫だな、ゲームのその保管庫を合体してみたいな感じなんだけど、エピックランチャーは、まあ、とりあえずね、エピックランチャーはね、フォートナイトをね、インストール、ダウンロード、アップデートする上で必須なんで絶対入れてください。はい、これがないとフォートナイトできません。で、それ以外にはあのね、これほんとエピックスマン、これエピックスマンけど、スチームってアプリもね、入れておいた方がいい。うん、あのね、エピックランチャーでもゲーム売ってんだけど、あのね、PC 版のゲームの、てかね、ゲームはね基本的に CD でダウンロードする形式じゃないんですよ。CD で、プレフォーだとさ CD でやって起動みたいなパターンじゃん。 PC 版のゲームは違うんですよ。基本的に Steam っていう、なんサイトっていいのかな、アプリがあるんだけど、そこからダウンロードするのが主流なんですよ。なんでね、 Steam はね、PC ゲーム市場をね本当にねマジでもう なんだろう、まあもうほんと、まあ、言い方悪いけど独占してるレベルの勢いでもう普及してるぐらいのアプリなんで、本当に本当に。なんで一強だな、一強が正しいな、一強ってぐらいなんで、本当ね Steam はね、ぜひ入れた方がいいですね。まあ、Steam ねゲーム安いしね、あのね多分ね、プレフォーから Xbox じゃない、プレフォーから PC に来て一番驚くのはゲームの安さじゃないかなって感じです。セールするときって本当にとんでもなく安くなんだよね、 PC 版って。なんでね、そこがね、まあ、まあ、ある意味 PC 版のいいところかなって感じかね。まあ、なんでね、 Steam は入れといた方がいいかなっていう感じですね。まあね、今回こんな感じで、まあね、大体話し終えたかな、 PC 周辺機器アプリについてね、大体話し終えたんで、まあね、終えていきたいと思うんだけど、まあ、PC 版ね始める人はね、ほんとね、まあ、夏いい機会なんでね、ほんとぜひ始めてください。はい、 PC 版フォートナイトはね、やっぱねプレフォーとかね、スイッチに比べて人口が少ないんでね、人口が増えてくれて嬉しいんでね。まあ、あと PC 版はね本当に、まあ、いい意味で拡張性が高いんで、本当になんだろう、まあいいハードだよ。じゃあね、今回こんな感じで終わりたいと思います。お疲れ様でした。おつ、まとめ方下手か。
まあまあまあ。